中井君です。広告です。お願いします。今日もですね、はい、アイワー TV さんわスタジオ。いやー、いいね、めちゃくちゃいいっすね。全然雑音が入ってもらえない。いやー、最高ですね。だからもう今日はまあ声張らなくて、お、大将よっ。いや、やらなくていい。いやいや、ほんまになんか恥ずかしかったですね。すぐ願ってきたね。今回ですね、まあ、せっかくこんなもういいスタジオをお借りしてるんで、はい、今まさにも旬といったら高校野球です。高校野球ベスト8がですね、出揃いまし ました、ね、ベスト8、はい、報徳学園、浦和学院、済美、大阪桐蔭、近江、金足農業、下関国際、西出三高と。例えばね、お前下関国際の時に、はい、ちょっとなんかすごく流した雰囲気が。いや、そんなことないですよ。いや、それは違いますよ。やっぱ山口県出身と山口県だから、ね、浦和さん違うからね。もう変わっちゃった。はい、全然なかったっけ。いや、負けたんですよ。みんな負けたの。負けましたよ。シードで準決勝とか行ってないな。行ってないですね。いやでも今年の甲子園はじっくり見ると面白いね。めちゃくちゃ面白いですね。やっぱ面白いですよね。ただ8チーム残った中で、はい、ちょっとこうレベル的にちょっと低いのが下関国際だと思う。これ失礼な話だけど、俺の出身山口だけどね、はい、だけど勝負ごとって力だけじゃないなと思う。やっぱそこに戦略戦術が下関国際はよーく考え込まれてる。戦術だからすごくなんかこう嬉しい、嬉しいというか楽しい。あ、見てて楽しいっていうことですね。ああ、なるほど。前評判といいますか、やっぱ一番はもう大阪桐蔭がもう言われてるわけじゃないですか。春夏連覇かかってますからね。いや、ただね、調子は出てないよ、はい、今ちょっとまあ結構ギリギリな試合が全体的な調子は上がっていかない。でも浦和学院と戦うでしょ、はい、それがポーンと抜けると決勝で絶好調になる。なるほど。あのサッカーのワールドカップでもさ、はい、ブラジルが強いって言われて、はい、でも予選の時苦労するじゃん、うん、でも調子が上がってきて、はい、決勝の時に頂点来るんだよね。なんかそういう不気味さがやっぱ大阪桐蔭。なるほど。でも今の状態からすると俺は浦和に食われると思う。ああ、まあピッチャーもいいっすから。いいっすね。ピッチャーいいよ。めちゃくちゃいいっすね。俺は初戦を見た時に、はい、まあ大体の初戦こうずらっと見た時に、はい、浦和学院が優勝すると思ったの。ピンときた。マジっすか、うん、ちなみに近藤さんは。いや、まあ今回の母校がね、はい、愛工大名電が前線したんですけども、はいはいはい、まああの報徳学園に食べられちゃったんですね。うん、トータルで見たときに、大阪桐蔭ですかね。あ、なんだかんだ。なんだかんだやっぱりその勝ち方も知ってると思うし、はいはいはい、これ去年ベスト8で大阪桐蔭で敗れてるんですよ。うん、サヨナラで仙台育英。はいはいはい。その悔しさを持った時のエースの子が今回エースなんですよ。去年柿木君っていう子が。うん、だこの子のね思い入れっていうのはすごい人一倍あると思うし。なるほどね。え、誰？柿木君です。大阪桐蔭。はい、エース。でも仙台育英を完封で勝ったのが浦和学院だからね。いやいや、本当だよ。いや、まあまあ、そこでね。僕はですね、はい、今県立なんですけど、金足農業ここベスト8に残ってますけど、僕、まあ、ね、吉田君、まあ注目されてるわけじゃないですか。いいピッチャーだよ。いいピッチャー、ピッチャーいいピッチャーです。でも俺さ、戦略戦術っていうのどうしても見ちゃうんだよね、はい、なるほど。この前さ、どこと当たったっけ、金足、はい、いや、横浜だ、横浜っすね。吉田君がホームラン打ってんのに、はい、次の打席バントさせたんだよ。うん、ああ、そうでしたね。2打席ヒットってんだよ、はい、俺そこがどうしても気になる。生かす時には生かないと、勢いが出てこない、チームに。それは確かにピッチャーがいいから、はい、1点ずつの積み重ねで勝てると思う、はい、でも甲子園のベスト8からはそうはいかんからな。いやー、こっからはもうそういうのが大事になって、だからそこがちょっと1点気になったと思う。でもやっぱこの僕やっぱこの勢いをちょっと感じるんですよね今。だから勢いを殺してるっていう、はい、バントでね、うん、いや、でもボールも殺し勢いも殺してるでもバントの後、はい、ヒット打ってましたよ。そうですね。いやでしょ、だからここだ、そこで吉田に打たせずに打たしたら、はい、もっと大量点で勝ってるかも。なるほど、なるほど、それはもうね、はい、高校3年間預かってる監督だから、はい、それはもうそれで否定はしない、うん、否定はしないけど、勝負を取って一つの勢いに乗るっていうことが大切な時があると。もう一個グッともう勢い任せじゃないですけど、もう行きなさいと、みたいな。だそういうところにブレーキをかけるのがちょっと心配ですよ。だからお前もうしのぎ削るでしょ。いや、だからこそ、だからこその勢いですよ。もうこれ僕2007年のちょっとガバイ旋風を巻き起こした佐賀北高校ちょっと彷彿とさせましたもん。
言ってない言えなかったですけど、まあやっぱ連投になるんでね、もうここの県立がそう言ってそこですよね。だから伝統校の豊富な戦力なのかも。あーいいですね、これそれは面白い。結構球数放ってますからね、毎試合。まあそれで、まあ優勝校が出揃ったということで、まあ当たってばーじゃなくて、とにかく1時間奴隷、1時間奴隷です。長いですね。結構長いですけど、あ、じゃあ15分ぐらいしか。いやいや、もう15分肩もみとかさ。ああいいっすね、確かに。豊さんに肩もみされるのちょっと嬉しいっすね。でも2人は外れるわけだから。まあそうです、その3分の1が。そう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 、なんならみんな、みんな外れるかも。まあでもまあ15分奴隷ということで。15分奴隷、分かりました。割れましたね、優勝が。全員だからもう当たるからね、すぐ。いやー、当たりますね。楽しみですね。はい、ということで、ね、楽しませてもらってます。ありがとうございます。ありがとうございました。